はい、皆さんこんにちは。こんにちは。はい、そのニュース本当でございます。今回は8月15日に向けての回ということで、今年で太平洋戦争といいますか、第二次大戦が終わってから80周年ということにね。あの年に生まれた人はもう今年80歳ですからね。そうですよ。すごいね。もう昭和は遠くなりにけりなんていうふうに言う。本当に日本人はこの80年間どないして過ごしてきたんやろうな。いやーね、だからすごくこうね、戦後の皆さんね、苦労して私たちの両親の世代、祖父祖母の世代はもちろん戦前戦中のあれですけど、両親の世代だと戦争中に生まれてるみたいなね。で戦後育ったって感じですね。私の両親は80代前半なんですけどもね。はい、そうなんですよ。若いですね。そうですかね。日本はね、戦後経済成長して皆さん頑張って、でバブルを迎え、そしてバブルが弾け、で今ずっと失われた10年ということに沈んだままね、どこに抜け出せるのかどうかって話もありますけれども、だからまあ今回ちょっとここでお話ししたいのは、せっかく私たちアメリカにいるもので、あとそもそも私がアメリカに興味を持ったきっかけっていうのが、日系人が明治維新の後で日本人が大量にアメリカに移民してきた。これは明治政府の国策でもあったわけですけれども、移民してこられた方々が結果として太平洋戦争中にはまあこのアメリカという敵地に取り残された敵性外国人というふうに見なされて、まあすごくね辛い思いをされたということがあるんですけど、彼ら一世のお話ももちろんそうなんですけれども、一世がこちらで結婚してね、写真花嫁とかいろいろどうやって奥さんを見つけたかっていうのもまたそういう話があるわけですけど、結局その人たちの息子娘として生まれた2世の方々は当時アメリカ、今それこそトランプさんがそれを変えようとしてるって話はありますけれども、いわゆる出生地主義っていうことがあって、2世の方はアメリカの市民権を持ってたわけですよね。自然にもらえた。自然にもらえたというわけですけれども、その彼らの権利というものもね、この戦争によって激しく侵害されたっていうことがありますので、そういったね、歴史をちょっと私は実は触れる機会があったっていうことなんです。今日はその話をちょっとしていきたいと思うんですけど、前置きに長いとね、山崎豊子さんっていう作家の方がいらっしゃいまして、白い巨頭だとか、華麗なる一族とかね、あと大地のことですよね、中国残留孤児のなんか、いろんなその社会的な、あとは沈まぬ太陽ね、日本航空の。すごいよね、彼女対策いっぱいありまして。そうなんですよ。その中の一つに二つの祖国っていうのがあるんですよね。で、それは今申し上げたような太平洋戦争が起きて、アメリカと日本が戦争状態、対立から戦争状態に入る中で運命を翻弄される二世のアメリカ人、そしてその親の一世たちの話っていうことなんですけれども、これが実は私が高校2年生、いつやで、1984年に NHK が大河ドラマにした。で、それをね、見て私はちょっと純粋に好きな女優さんが出てたっていう理由で見てたのが最初だったんです。それでこう歴史を知って、いやこれすごいことがあったんだな。で、それでアメリカ側の舞台がリトル東京というね、ロサンゼルスの日本人の地区だったので、それで興味を持ったっていうのがもともとありました。ちなみにね、日系の移民というのは、だいたい明治維新を経て、その1885年から1924年、昭和が始まらないぐらいのところまで、その時までが結局大量に移民が来てたっていう世代なんですけれども、だいたい20万人ほどがハワイに行きまして、そして18万人ほどが本土に来たと言われています。本土に来た18万人の大半12万強がカリフォルニア州にいたということが言われているんですよね。ほとんどの人は農業に携わった。最初はそれこそ白人の地主の下で働いてきたわけですけれども、やはり勤勉なので、正直でそう働くので、めきめきと成功を収めていったわけですが、日本人の勤勉さがゆえに他の人種でもっと言うとその白人も別にみんなが地主だったわけじゃなくて、普通の農夫もいましたので、結局白人からすると自分たちの仕事を取られたっていうのがあって、日系移民の前の中国系移民から始まるアジア人、黄色人種への差別感情とともにすごく排斥
籍運動があれね、仁さんね、仕事を取られたっていうよりも、土地を取られたっていう恐怖感から来てるんですよ。当時のね、日本人日系で一生懸命働いて、家は買うわ、土地は買うわ、まあ当たり前だけど、インベストメントとしてね。で、それが結局、当時のカリフォルニア州のアメリカ人といってもほとんど白人だけど、恐怖を感じ始めたんですよ。今頃ね、どっかの国がどっかの国の人に土地を買われてると同じような、この人たちなんとかせねゃ、いや本当ですよ、やられてしまうっていうことで、アンタイジャパニーズっていうあれが出てきた。そういうことです、確かに。そう当時からもともと一世は英語できないし、で市民権も結局アメリカに5年10年いても国籍を申請する時もできなかった。なので土地を所有してっていうのがありましたけど、土地の所有は実は2世が買ったんです。子供たちの名前でね。子供たちの名前にして買ったんです。それはだから一生懸命働いてね、こちらに定住するつもりでね、やっぱり頑張ったらそれなりに財を成したいし、家も欲しいわけですけど、確かにその通りで、そういうのが土地を取られるっていう思いがあって、排日土地法というエイリアンランドローかな、そういうのが定められて、だから土地も買えなかった。しまいには日本人全部キャンプに入れろっていういい人道的なね。いやそうなんですよね。真珠湾攻撃、あれもだからいろんなその日本側の見方とか海軍の人の見方いろいろあるかもしれないけれども、そういう口実になって、少なくともいい口実になっちゃって、本当に18万人いた、もちろんハワイの20万人も含めて全ての日系人が真珠湾攻撃をもって敵性外国人というふうに見なされるようになってしまった。ところがですね、仁さんね、確かにコロラド州だと思うけど、あの時のその州の州知事がね、うちの州は日系人、日本人ウェルカムだから来てください。あ、そうなんですか。そうなんです。だから50州が全員そうじゃないんですよ。なので、確かにね、ウィスコンシンだったかな、州によって日系人がキャンプに入るのは、私はそこの州行きますって言ったら、そこで普通と同じように生活ができる。そんな人がいたんですか。はい。私の夫のおじさんたちがそうです。一人は弁護士、一人はお医者さんで、みんなカリフォルニア州から離れて。でもそれは良かった。そうで、私の夫はキャンプで生まれた。夫の父親、母親もキャンプに入れられた。祖父母もキャンプに入れられた。で、同じ日本人、日系人でも州を選ぶことによって、運命が違ってくるわけなんですね。ということは、だから真由美さんのご主人のおじ様は、ウィスコンシン州とかその他州に、カリフォルニアにいなかったと。お医者さんやったり、弁護士行ったりして。確かにアメリカね、この番組の他の回でもご紹介したことあるかもしれませんけれども、州の権限が非常に強い。州の権限の強い方向性に問題、方向性の問題と、あとは連邦政府がどういう政策をどこまで推し進めるかにもよるんですけれどもね。でもそうですか。それは良かったですね。だからエグゼクティブオーダーが出たけれども、50州の全ての日本人がキャンプ行けじゃないんですね。なるほど。私もびっくりしました。その日系人ウェルカムっていう州があったのを、と思ったんですよ。なるほどですね。真珠湾攻撃の3ヶ月後にね、その1942年の2月ですが、その当時のフランクリン・ルーズベルト大統領が、要するにエグゼクティブオーダー9066号って906、それで結局その命令によって日系人。で、この日系人っていうのが日本人を子孫に持つ全ての人へっていう言い方をして、エイリアンおよびノンエイリアンっていう言い方をしたっていう、このノンエイリアンっていうのが非常にそのトリッキーな言い方で、いや、エイリアンでないってことは市民なんですよ。2世のことを言ってるんですよ。でも、その2世は本来アメリカ人としての基本的な人権が認められるべきにもかかわらず、彼らはそういった権利を全て事実上剥奪されて収容所に入れられた。そうなんっていうのはですね、私の夫はキャンプで生まれたけど、夫の姉2人ともアメリカ生まれのアメリカ国籍の国民なのに、お父さんとお母さんとおじいちゃんおばあちゃんと一緒に全員キャンプに行きました。それはそうね、子供を外に置いとくわけにはいかないし。そうですけどね、確かにね。そんなことがね、あったわけですよね。すごいね、80年前。そうですよ、80年前ですよ。でね、その後、日系人だけの兵隊をね、募って、アメリカも兵隊足りなくなったから、で、それで442部隊っていうね、日系人
任部隊前線へねそう、さすがに太平洋戦線にはね、同士討ちになるのはちょっとどうかっていうことで。スパイっていうか登場するほら日本語できるから、日本の軍部は何喋ってるかっていう秘密用語が登場して翻訳したりする日系人の兵隊さんもおられる。そうなんですよ。で、実はそういうね、翻訳をしてた人っていうのが、その先ほどの山崎豊子の二つの祖国の主人公はそれなんですよね。で、さっき言ったその442部隊っていうね、ヨーロッパ戦線ですごく大きな犠牲を払って、血の忠誠を誓って、それを証明するわけですが、実は今おっしゃった翻訳部隊は太平洋戦線に生かされたんです。それまさに日本軍の動きをあれしたりとか、捕らえた日本兵を尋問するのに、アメリカ人喋れないから日本語が。で、日系人2世が尋問とかしたりして。442部隊ね、ヨーロッパでテキサス部隊だと思うんだけど、ドイツ軍に包囲されて、日もサチもいかなくて、もうどう見ても全滅のところに2000人ぐらいの兵隊さんがいて、そこに日系人が4000人いて犠牲して2000人を助けた。どう考えても数字では折りが合わない。212人のテキサス大隊の人がドイツの占領下でフランスのいたんです。212人を救い出せという命令があって、4000人のそれで出て800人が死んだ。そうなんですか。212人を救うために800人を犠牲にしたっていうのが、投入勢力はそうだったかもしれない。でもそれが一応記録だとなっています。212人を救い出すために。でその間ね、この兵隊さんたちのお父さんお母さんおじいちゃんおばあちゃん、キャンプの中に閉じ込められたままアメリカのために行きますって、そこまで誓わなければアメリカ国民として認めてもらえない。だって2世の人たちが兵隊に志願した理由は、自分たちが戦果を立ててそのアメリカ人であるという証明をね、国に対する忠誠心を証明したら、強制収容所にいる彼らの両親や兄弟やね、親族も出られるんじゃないかっていう。出られなかった。結果はね。戦争が終わっても日本降伏したので、収容所もね、10カ所あったんですけど、全面にね、随時閉鎖になっていって、最終的にはみんなが、出た。でも逆にそれこそそこでね、生活が成り立っちゃっていたから、今度はそこを追い出されて、また元のとこ戻っていいよって言っても、元のところはもう家はない。占領された家が。そう。だって二足三門で、それこそ資材も全部処分せざるを得なかった。1週間以内に撤収、今いるところから退けっていう先ほどのね、エグゼクティブオーダーは1週間しか猶予が与えられなかったからね。ひどい話よね。いや本当に。そういった戦中の日系人に対する政府の対応というかね、仕打ちというか、それに関して、戦後しばらくはやっぱそういうね、思いをした人たちも逆にもう隠れて生きてきたというか、そういうことを言わないようにしてたわけですけど、だんだんその当時のことをやっぱもっと言って、その保障、やっぱしね、我々は被害を受けたと、市民としての権利をないがしろにされたということで、それを訴える、権利を回復するっていう運動が盛んになって、で、一番最初にそういったことを公式に認めて謝罪したのが、1988年で、当時のレーガン大統領がね、彼の任期最後の年に。ちゃんと謝りましたね。そう、ちゃんと謝って、そして確か当時のお金で2万ドルね、うちの夫ももらいました。そうですか。キャンプで生まれたんだから。そりゃそうだ。そりゃそう。その時に義理のご両親というか、ご主人のご両親は、まだご存命でしたか。みんなもらった。ね、これは当時の時ね、亡くなった人にはもうもらえないんですって。そう、当時生きてた人だけということで。でも私から見ればよ、亡くなったからもらえない。これはまたちょっと理不尽やな。そうですよね。生きてる時に入れられたんだから、じゃあその子孫にもらってもらったらいいんじゃないですかと私は思うんだけどね。確かにね。本当にね。というのね。それからは幸い私たちは今、2025年の8月15日の時点では、私たちはアメリカに、平和に存在できていて、何ら差別を受けることもなく生活できているわけで、本当に。戦争で多くの方が犠牲になったし、ね、全ての人にご冥福をお祈りしたいと思いますが、少なくとも在米日系人、在米日本人としては、本当に先人の移民の方々の想像を絶する、艱難辛苦と献身にね、改めて感謝の意を表したいなと、私たちがここへ来てね、のほほんってして好き勝手なこと言って、好き勝手なことを遊びに行って何も考えずに、実はその日系人の先人たちがどんだけ苦労されてきたかということを、私たち日本人は肝に銘じてアメリカに来るたびにそう思わなければいけないと思います。今日の日系人社会はますます私たちの世代で盛り上げていきたいと思います。ということで今回はね、80年目の終戦記
記念日に際しまして、在米日系人の歴史と、今日の私たちがいる礎を築いてくださったことに関してお話をさせていただきました。思います。はい、ということで、はい、また次回お目にかかりましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。